ポジションを後ろに持っていってあげると、この時にしっかりとお腹が曲がっている、ニュートラルを崩さずに曲がっているっていうのを意識します。この状態でジャンプを行うとノーズだけが上がるジャンプができるようになります。いわゆるオーリーの動きですね。逆にこのニュートラルポジションをキープしたままで前に乗って重心を前に移動してそのままジャンプしてあげる、そうするとテールだけが浮く、いわゆるノーリーのジャンプのポジションです。フリースキーではこの3つのポジションをうまく使い分けることによって、さまざまな重心を使ったジャンプができるようになります。